宮崎さん、こんにちは。よろしくお願いします。はい。動画を見てくださってる皆さんに一言。はい。こんにちは、宮崎真澄です。今日は私2年前に移住いたしました、長野県諏訪郡原村原山という、まあ、標高1400メートルのところなんですけれども、その自宅からお送りしております。2021年刺激的な2021年だったと思います。皆様にとってね、締めくくりにですね、この会場でもそしてオンラインでも、皆さんとお目にできるかかることを非常に楽しみにしております。よろしくお願いします。よろしくお願いします。今原村から、出ていただいているということで、はい、どうして原村なんですか？もともと自然が好きだったんですけれども、私実はもう20歳の時からずっと、まあ、スピリチュアルな道を探求してきまして、23歳の時にですね、ハワイのマウイ島のハナという場所ですごく大きな今世のミッションとも取れるべく啓示を受けたんですね。でそこから、まあ、数十年経って、久しぶりにですね、何かその啓示に対して私はある一つ、やり遂げたというかね、また次のステージに移行する手前でご報告したいと思って一人で今から3年前に旅をしたんです。でその時にもまた大きな啓示をいただいて、それは ものすごい深い強い内なる声で自然へ帰れという声を聞いたんですね。でその自然へ帰れっていうのは単に自然の中で暮らしなさいとかって非常に生優しいものじゃなくて、自然循環の中に帰りなさいという非常にちょっと厳しい声でもあったんですね。ただ私もですね、日常的にはこうなるべくエコな、ね、生活だとか食生活にも気をつけてだとかね、そんな風に、環境をこう汚さないだとか、なんかそんな生活をしてたんですけれども、でももうそんなところじゃダメなんだなというか、それでもう1年ぐらいは様子を見てたんですけれども、もう無視できないぐらいの内なる声のボリュームになって、で移住を決めたというね。またこの原村っていうのが非常に私にとって縁が深かったんですね。いろんなシンクロが続いて、でもうここで間違いない、そして初めてここに訪れた時にも魂が震えた、本当に運転しながら山を登りながらもう嗚咽したんですね。それほど非常にご縁が深い。で引っ越してすぐにですね、この家にですね、気配があったので、ご挨拶しなきゃなと思って、どうぞどうぞお座りくださいって言って、その、スピリットとですねお話をした時に、その存在が縄文人のおじさんだったんですね。1万年前か2万年前かわからないですけれども、そのスピリットがですね、多分ここで結界を作ってた方だと思うんです。非常にもう縄文人ですから、人と争わない、戦わない、血も流さないけれども、1万年前ぐらいこう新しい、また時代がこう、人間がどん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 いろんな好き勝手やっていってしまうような時代がこれから訪れるってことも全部含めて分かっていながらも戦わずして滅びていった縄文のおじさまのリーダーがいらしてね、で私この方とひょっとしたら大昔にお約束したんだなって、そんな感覚があったんです。で、なので今こう原村引っ越してきた時は本当にもうここが好きだって、魂が震えたっていうぐらいだったんですけれども、引っ越してきて、でいろんな、ここにもういろんなところから集まって移住している仲間がいてね、彼らとのやっぱり共通項が同じような縄文スピリットを持っててね、本当の自然循環に戻らなければならないって、それを思い出さなきゃならない、そしてそれを伝えていかなきゃならない、で私たちがまずそれを生きなければならないっていうところで、今移住して2年ですけれどもね、素敵な仲間と一緒に生活してます。そうなんですね。そうなんですね。この
自然と共に生きるとか地球と共に生きるっていうのはこれからの時代大きな大事な要素になってくると思われますか？いやもうそれはもちろんですね、うん、コロナという、まあ、ウイルス非常にもうショッキングな出来事ではありましたけれども、うん、それは一つのきっかけというかね、あれもある種神様の、まあ、この大きなねリーラという紙芝居の中での、まあ、配役といいますかね、うんうん、人間だけじゃないああいったウイルスも重要な私たちにメッセージを投げかけていると、まあ、多くの方が気づいておられるように私も本当に強く感じてるんですね。で移住して2年前に私1月にこうこの原村来たんですけれども、そこから2月3月2月ぐらいからコロナですよね、はい、でロックダウンとかあったりなんかして、でその時にね原村ドカッと雪が降った時に、うん、私の中で非常にここは聖地だとさらにそう思える場所があってね、でそこで八ヶ岳の山に向かってお祈りをしている時に、この八百万の神々様でこの土地にいらっしゃる神々様がもう宴のようにどんちゃん騒ぎしてらしたんですよコロナ世の中で人間はもう本当にね恐怖におののいて、うん、まだまだそれがどういうものかも分からなくてとにかく家にこもってなきゃいけないっていう状況の中で、うん、神々様はものすごい喜んでおられたんですね、うん、でもうわーってすごい、だから本当に開かれた、私がその原村に来たきっかけを作ったその花マウイっていうところでも扉を開けなさいっていう大きなメッセージを23歳の時に受けたんですよね。でその扉が開いたな、この次元に3次元に私たちが目に見えて分かるまでには非常にちょっとタイムラグがあってね、だいたい 2,3 年前に来るんですけれども、私もねあこの世がもう本当に次元が扉が開いてしまって次元がもうかなり上昇してしまって、あこういう自分で言うのはなんだけどピュアな人間にとったら非常に生きやすい時代が来たんですけれども、でもそうじゃないところで、まあ、いわゆる地の時代というのかな、そこでもうその頭だけで生きている人にとったら非常に辛い次元、ピュアになっているがゆえに人間の都合で作り上げた社会システムだとか自分たちの枠でもうね観念で生きてしまっているこういったやり方がもう一切通用しなくなるっていうのがもう随分前にも分かってたんですね。でそれがコロナをきっかけに、あ本当に開かれてしまったなって、神々様を喜んでおられて人間だけがもう本当にね恐怖におののいてっていう状況で、でも、うん、でも神の世界って非常に優しいなと思うのはこの世に時間があるっていうのはそこだと思うんですね。徐々に私たちが馴染んでいくように調整してくださってると思うので、決して皆さんも焦ることはないと思うんですけれども、ぜひこの目に見えた出来事だけに意識を合わせるのではなく、その背後にある大いなる愛の目的、大いなる宇宙の愛の本当の意図というものをしっかりとキャッチして、そしてアクションに起こしてほしいんですね、うん、もう変わっていかなきゃならない時代だと思うので、でもなかなか変われないのが人間ですよね、うんうん、変わるというと要するに今回もお話ししたいのは、まあ、神話に戻っていくっていうか、これは私もずっと私自身の人生のテーマで神話探求をインドヨーガを通してねしてきまして、で本当の自分っていうのはもう魂の状態の自分ですね、うん、その自分に戻っていくというね、なので神話ではない古我の部分っていうものを削ぎ落とすっていうのは結構な痛みを伴ったりもするんですよね。やはり個人の欲望だとかいろんなエゴだとか、まあ、そこまでいかずとも個としてそれが自分だと思い込んだものを、まあ、着ぐるみを剥がしていくっていう作業はきっとちょっといろんな、うん、葛藤があると思うんですけれども、そこを大いなる目的を理解して深く理解してそことしっかりとつながれば脱ぎやすくなるんですね。そことつながるってことを知らずにただ脱ぎなさいって言ってもなかなか怖くてね脱げないけれども、脱いだ時にこことつながって生きるってものすごいもう想像を超えた奇跡の連続で幸せで、もう風に乗ってればいい、そしてその風に耳を傾けてればいい、実はものすごい楽な生き方なんですね。
で、なのでそれをもうみんなに伝えたい、うん、だから過去にしがみついているのはね本当もったいないです。でそれに剥がすとき痛いと思うかもしれないけども、その先に行ったときにはものすごい至福の世界が待ってるので、それを多くの人にもうね本当に知っていただきたいという思いがいっぱいです。はい、ありがとうございます。なんか宮崎さんがとっても楽しそう、この話。楽しいんですよ私。ああなんだって、あの神様は至福喜びとともに生きなさいって、もうそれができるんですよ、うん、この世はできるんですよ、神のような国で。あ、その話もしたいんですけれども、うんうん、私今アガスティアの派のね、シャンマータージーという名前もいただきまして、そういった魂探求の多くの人のサポートをするようにという派に書かれていてね、でその葉っぱにもいろんな予言が書かれているんですけれども、もう本当に私たちこれからはさらにアーナンダ、神の世が作られていくって言われてるんです。でそこで日本人のお役目がとても大きいっていうことも書かれてるんですね。うん、それをぜひ皆さんに知っていただきたいんですね。当日はその書かれていた日本人のお役目とかも情報をシェアしていただけますか？はい、もちろんです。はい、楽しみ。ね、で、はい、これからの世の中がどうなっていくかっていうところも書かれていてね、アガスティの派っていうと個人個人の運命のね、それの、ある種ナビゲーションというか書かれてるっていうことで有名なんですけれども、そうじゃなくてもそれもさらに世界の動きというものも書き残してくださっているんですね、うん、でそこでまた日本っていうところでねちょっとフォーカスを当ててお話をさせていただければと思ってます。ありがとうございます、はい、あとですね、すごいびっくりしたんですけど、インドの神様、ヒンドゥーの神様ムルガ神とつながっているということ で、ムルガ神って日本ではイラテン様、クジャク明王とかね、そうですね、そうですね、うんうん、それでも日本人でも知ってる人少ないかなと思うんですけど、ちょっとムルガ神のお話をしていただいてもいいですか？そうですね、もう本当にね、ムルガ神ってあんま聞いたことないと思うんですね。だいたい有名どころはシバ神とかね、うん、あとその息子のガネーシャとかね、はい、でもムルガもシバ神の息子でガネーシャの兄弟なんですけどね、うん、もともと南インドの非常に土着的な神様であって、軍神でもあり同神でもあり、そして美の神でもあるんですけれども、いろんなお役目があるんですが、私その神様と非常に縁が深かったんですね、うん、実はもう本当に子供の頃から私の住んでいる家の、例えば東京に上京してからまだ10代ですね、芸能界のもう本当にビーバップハイスクールなんてやってる時代ですけれども、その頃にもうね、うん、ベランダとかに、霊的な視界ですよ、うん、大きな大きなエメラルドグリーンに輝くクジャクのような鳥がわさって来るんですね、うん、で私のことをじーっと見てるんです。でもう、ああ見てる、すごい美しくて大きな鳥だっていうのが何度かあったんですね。それが何なのか分かんなかったんですけれども、うんうん、ただ私を見に来てるっていうのが分かってて、でその結局鳥がムルガーシーが乗っているクジャクだったんですよね、うん、でムルガーシーとご縁が深いと私が本当に悟ったのはハワイに移住してからなんですけれども、今から20年前ですかね、にハワイで瞑想していましたらクジャクに乗って私宇宙を飛んでたんです。おう、うん、それでその時にカタラガマっていうね声がずっと降りてきたんですね。で自分がムルガンだっていうのが分かって、カタラガマカタラガマカタラガマって、なんだろうカタラガマってうるさいなみたいなぐらいにね、で調べてみたらスリランカにあるカタラガマ地方にムルガン神の寺院ね、メッカがあったわけですよね。だから昔南インドとスリランカつながってたんですかね、あの辺全体がムルガン信仰で、で古い古い古代の神様ですけれども、でもう呼ばれたと思ってすぐに、でそのカタラガマでちょうどムルガン のお祭り、年に一度の大きなお祭りをしている時だったんですね、うん、で呼ばれてると思って
まあ、まだ子供が本当に2歳とかちっちゃかったのでね、すぐには飛んでいけなかったけども、その1ヶ月後にはあのカタラガマに行って行けたんですね。そしてインドも旅したんですね、うん、でアガスティアの葉にですね、実は私はムルガ、あのアガスティアの葉って世界の予言はアガスティア自身というよりもムルガーからダウンロードしてアガスティア聖者は書かれてるんです、うんうんうん、だから、うん、インドの星のことだとか科学だとか何だとかってこと、旅の語だとかそういったことも全部ムルガーからダウンロードしてアガスティアが書き残してっていうことなんですね。でその私の葉っぱ、あのアガスティアもびっくりみたいに書かれてて、私もびっくりしているって、うん、ムルガーから直接私は今書いてますって言って、でムルガーの魂から生まれたって私書かれてたんですね、うん、その時にもう20年前にもうムルガンラブみたいな、もう本当にもうアイドルに恋焦がれるみたいな状態で、私は誰も知らないムルガンをただただひたすら愛してきたんですけれども、でそこでもう20年後に今ようやくそれが明かされたというかね、はい、だから私がどれほどもうムルガがラブかっていうことがもう葉っぱに書かれてたんですけれども、はい、そんなことで、うん、非常にご縁が深くてね、はい、うん、っていう感じなんですよ。あのカタラガマ、あの、うん、取材で行かせていただいたことがあるんですけど、はい、そう、もうあの割とちっちゃなね、あのお寺なんですが、あの非常に知的な波動というか、そうね、すごくいいですよね。いやーもうね、もう朝の4時ぐらいからもう祈りって始まってるじゃないですか、はい、もう夜もうまだ真っ暗な時に、はい、もうあのね、カタラガマのあの寺院から鳴り響く祈りの音がもう私もほんと涙してね、うん、で不思議なの、美の神でお化粧とかもなぜか朝早いのにちゃんと神様に会いに行くお化粧をして、うんうんうん、でお供え物をお盆でいっぱい買って、うん、でお祈りしたんですよね。そこで葉っぱに書かれてて、あの時にあなたにそのカタラガマ、カテルガーマンっていうタミル語なんですよ。カテルっていうのはサン、あの太陽って意味なんですね、うん、で太陽の光がこうサンレイって、まあ、天使のはしごみたいな、わーってレースのようにね、太陽からそれを、その祝福の光をあの時あなたに授けたって、というか下ろしたって言われて、うん、書いてあるの、うんなんで私がスリランカ行ったの知ってるのみたいな、まあ、当然ですよねもうアガスティアの葉びっくりですよ。もう全部書かれてて、へえ、全部書く。私がそこ行ってその祈りをして、その時にあなたにその光を授けて祝福を与えてっても全部書かれてて、うんうん、びっくりですね。だからその祝福の光を今度はあなたが人々に、うんうん、あのこう、あの太陽の光のように、あの与えていきなさいって書かれてたんですね。うん、うん、宮崎さんのワークショップ、あの28日のワークショップで、うん、あの宮崎さんからムルガ神の、あのエネルギーを下ろしていただいて、下ろすという言葉が適切かどうかわからないんですけど、こう皆さんがムルガ神のエネルギーを感じることも可能ですか？いや、もういつも私あのラブで共におりますのでなので、例えばそうね、何しようかなと思って、そのハグでもいいしね、うん、あとはムルガーに授けられた皆様でも唱えられるようなね、うん、マントラっていうものを、うんうん、あの参加者にね直接、はい、やはり耳元じゃないけど口で言う必要があるので、それをあのっていうのもあるのかななんていろいろ考えてますけど。そうなんですね、耳元で言う必要があるんですね。あの言葉、同じ言葉、誰からっていうのがあるみたいです。あ、そうなんですか。そうなんです。だから私はそのアガシアにも書いてあった、はい、そのマントラをあの人々に伝えなさいって言われてるマントがありますので、はい、それは可能ですね。あ、そうなんですね。そのマントラってあの誰から聞いても同じじゃないんですね。あ、そうみたいです。違うみたいです。だから例えばね、うん、
古代のいろんな物語があって、シバ神から直接マントラを受けた人はもう一気に聖者になるとかね。それいいな、うん、あね、まあ、シバ神から聞きたいですよね、うんうん、でもそういうやっぱりなんだろう、どうしても人間、ただの人間でいるとそのなかなか道に迷いますね。すぐに巻かれますよ私たちっていうのは。その巻かれるというマーヤと言われるものですけれども、この幻想の社会の中、世界の中で、まあ、それを通して私たちは物語を生きて気づいて学んで成長していくっていうプロセスを生かされてるんだけれども、なかなか自力ではこの輪廻のぐるぐるのそのねスパイラル、そこから抜け出せないっていうかね。その時にそういったいろんな、まあ、神々様っていうのかな、ムルガン神にはムルガン神の役目があって、いろんな神々様のお役目がある、まあ、一元なんですけれども、大元は一つなんですけれども、それぞれの役割というところでの、 あの神様がおられますよね、うん、でそのムルガン神っていうのは、うん、結局ムルガン神の教えでね、サンクソっていうのがあって、うん、すごいシンプルなんですよ。私大好きなの、もう本当にね、人間の要するに取り去らなきゃならないのはエゴ自我ですよね、うん、まあ一つね、エゴ自我と不安と嫉妬心なんです、はい、実はこのシンプルの3つ、これさえ取り払えばものすごく楽に生きていけるんですね、うん、でその3つを取り去るため の、 あの例えばムルガン神が乗っているプジャクっていうのはその サンクソを抑えるっていう、蛇をこうに踏んでる絵がよくあると思うんですけども、あの蛇こそが私たちを迷わせる、はい、よろしくないもので、それを抑えながら自分の神我をしっかり立てていくっていうね、だから神我を生きれなくさせているいろんなカルマやエゴやそういったものをものすごくこう払ってくれるのがムルガン神なんですね。で私がその今でこそそうやってインドヨガをずっとやってきましたよ、そしてムルガンとすごいラブですよってことをもう公に言ってるんですけども、その前もずっと私はムルガンラブでずっとそうやって信仰を持ってたんですけれども、まあ、過去今からだから15、6年ぐらい前からヒプノセラピストとして、そしてインストラクターとしてあのずっとヒプノに集中してやってきたんですね。その時はインド色あんまり出さなかったんですけれども、でもその神の意図っていうのが非常に今もう合致してるっていうのは、要するになかなか自分の頭では顕在意識では取り去れないような魂に付着したもうしつこい過去の記憶から来るいろんなよろしくない私たちの、まあ、神我を生きられなくしている記憶や条件付けや思い込みやいろんなものを取り去るっていう作業、それを今ヒプノを通してやらせていただいてるんですね。はい、普通の顕在意識じゃなかなか取れない真相にあるんですよ。だからそこはもうヒプノがもう最強だと思ってるんです、うん、だからまあ、うん、神が探求とヒプノっていうものをあのドッキングさせて、それであの人々を本当の光の方向へとあの導くっていくというかね、そういった、まあ、大いなる神の意図のまま私は生かされ従いあの今に至るっていう感じでやってる感じですね。これから本当に本格的にそれをやっていこうと思ってます。確かにヒプノセラピーで例えばトラウマを取るとかカルマを取るとか、はい、そういうのと、あとそのムルガ神のそのネガティブなものを取るパワーとが合体すると、うん、どれだけ素早くそういう状態になっていくのかっていうのは、なんかちょっとすごくワクワクする期待ができそうですよね。いや、そうです、そうです。あのまあご縁があって、私のヒプノをしっかり学んだ生徒さんたちが最初にどんどん葉っぱを開けるきっかけを私作らせていただいて、うん、やっぱりねヒプノで自己探求して自分の潜在意識を掃除するっていうことを知ってるからこそ、アガスティアの葉に書かれていることが腑に落ちるってみんな言うんですね、うん、私も実際そう思うんです。でアガスティアの葉っていうのは本当に予言だけじゃないんです、うん、あの書かれた目的っていうのは本当にあなたの神我を生きさせるため、要するに下脱へと向かうために書かれてるものなんですね、うんうん、なのであのあなたは素晴らしい、こんなに魂素晴らしいものを持ってるけれども、
こういった今までの輪廻の中で積み重ねたいろんな前世なりそういったものの影響でこれを生きにくくしてるんですよ、だからこれを取りな去りなさいってことをもう強調してくれてるんですね。うん、例えば傲慢さだとかネガティブに考えてしまう癖だとかいろんな癖ありますよね。私も非常に痛いこといろいろ言われましたよ。それを外してそれを克服してこそのこの本当に素晴らしい道が用意されてますので、これを取るのがねやっぱりヒプノっていうのは最強だと思ってますね。28日はそのヒプノセラピーで何かしてくださるんですかね、全体的に誘導とか。そうですね、年末でもありますし新しい2022年を迎えるにあたりですね、潜在意識の大掃除っていうかね、そういったことを誘導させていただきたいと思います。そして大いなるものとしっかりとつながってそことコミュニケーションをとって、自分の本当の軸ですよね、そことつながってそこに従って生きていけるようにその、ベースとなるようなちょっとワークをねさせていただけたらと思ってます。いやすごいなんか楽しみです。そのやっぱり年末でもう28日って言ったら、あもうでももう2022年だねぐらいの時だと思うんですけど、そういう時にこうそのムルガ神の祝福のエネルギーを受けたり、その自分の心をきれいにしたりすることって次のステップに進むためにすごく大事かなって。そうですね、大事だと思います。そして、まだひょっとしたら来年どうなっちゃうんだろうって不安を抱えている方にとって、そっちへ行けばいいんだっていうね、少しヒントになっていただけてたらいいなと思ってます。本当ですね。私宮崎さんは女優になられたのもヒプノセラピーをされたのも全部計画の一つかなって私勝手に推測してるんですけど、女優になられて、表現力つけられて、そもそもあったんだと思うんですけど、そして、その影響力も持たれて、その上でヒプノセラピーをされて、で今また新しい道を扉開けられて、それはなんかこう人々にお知らせする役目としてぴったりの筋書きですよね。そうね、常に本当にその声に従って、だから案外自分でやってることってもう本当に何もなくて、女優のきっかけ15歳の時でしたけども、それもお友達がオーディションの話持ってきたりだとか、あんまり欲がなかった、だけどどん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 なんか乗っけられてきたっていう感じですね。で辞める時も止まれっていう声に従ったっていうかね。でアメリカ行く時もいずれ日本に戻されるっていうビジョンも見せられてるんですよね。でもう全部そうですね、だからそこに従ってきてるだけなので、なんか道具ですしね、皆さんもうみんなそうです、もう神の道具ですからね。自我が働いた瞬間におかしなことになっちゃうんで、でも道具でありながら自我を取り外したらもっと素晴らしい個性が輝くっていうかね、自分で輝かせようだとか私のキャラを作ろうだとか、そういったことを逆に外せば外すほどキャラが際立つっていうか神に与えられたね、だからこのキャラも名前もそういったものも全部神様のものであって道具であって預けられている、だからそれを大切にしないとね、そうすると宮崎さんはその自分の欲とかで判断をしてやってきたというよりはもうその時その時のひらめきとかを大事にして、その直感というか内なる声がもう、それがひらめきという言葉だとして、それが与えてくれたインスピレーションに従ってきたらなんかうまくいってんのよっていう感じってことですよね、きっと。そうですね、でも結局それを知ったっていうのは自分の中でそうは言ってもやっぱり自我とかエゴだとか、悪い癖だとか欲が走っちゃったりだとか、そういう時にめっちゃめちゃ痛い思いをしたからやっぱり戻らなきゃ、やっぱり戻らなきゃっていうかね、そうやってこうたびたびやっぱり人生軌道修正させられて、やっぱりこう生きるんだってことが分かったっていうかね。その皆さん自分の本来生きる道
に目覚めたいとか、私もそんな風にもちろん行きたいんだけどそうは言ってないっていう人もいると思うんですけど、その例えばそういうあの自分が選んできた道、本来の道を生きるっていうのは、さっきからすごく楽しそうにお話ししてくださってるのでもう皆さんも分かると思うんですけど、本当の自分を生きるってことはとても楽しいことなんですね。めっちゃめちゃ楽しいですね。へえ。それができるんだよってことをアガスティアは教えてくれてるんですよ。ああなんだ、もう幸せに生きられるんだよって。だけど私たちね、神から分離してその自我やエゴだとかいろんなものに走っちゃったもんだから幸せじゃなくなってる。なるほど。だからね、そんな話をもっともっといっぱいね会場でもさせていただけれたらと思ってます。はい、無理和心のパワーを届けるために何をするか今シンキングタイムということで、すごく楽しみにしてます。はいはい、あのね、参加してくださった皆さんが、今年2021年から2022年にすごくいいスタートダッシュを切れて、何かあのワクワクした状態でいけるようにと私たちも願ってます。で、はい、宮崎さん、そのサポートぜひよろしくお願いします。はい、私も本当にこの機会を与えてくださいってありがとうございます。本当に皆さん会場でお会いできることも、そしてオンラインでもね皆様と交流できますことを楽しみにしております。どうぞよろしくお願いします。よろしくお願いします。皆さん、じゃあその時に会いましょう。宮崎さん、会いましょう。会いましょう。